皆さんこんにちは。整形3周3000万円ラビちゃんです。皆さんは入れ墨入ってたら温泉入れないよとか、それの整形バージョンって知りたくないですか？もう整形がバレるんじゃないかとか、整形してできなくなることができて困ったりとか、そういう思いをするんじゃないかとか、整形前ってこんなことを考える人もいるかと思います。で、今日は整形したらこんなにも私生活が不便になるんだよっていうことを私の経験談で6つお伝えしていこうと思います。それでは整形したらできなくなること、まず1つ目、鼻やおでこの整形をしてるとうつ伏せになるのがきついです。寝る時とかマッサージとか、あと筋トレヨガとか、意外とうつ伏せになる機会って多いですよね。で、脱毛サロンとかガチな接骨院とかって、こういうなんか四角い硬い枕しかなかったりするじゃないですか。で、そうなるとおでこを枕につけなきゃいけないんですけど、私の場合おでこにも注入物をしてるんですよ。なんか丸くね。なので、おでこも圧迫したくないんですよ。なので、鼻の整形をしてる人は丸い穴とかドーナツ型のそういうクッションがあるかどうかっていうのは、毎回気にして、新しいところに行くたびにちょっとそれが小さなストレスに今後なるかもしれません。私はなってます。で、ちなみに似たような症状だと包茎してる友達も同じようなことを言ってました。そして2つ目、鼻の整形をしてるとスポーツを心から楽しめないです。で、例えば野球とかサッカーでボールが顔にボーンって当たったら普通に怖いですよね。で、怪我したらそれ一発で100万円単位で飛んじゃうんですよ、整形してると。実際私の怖かった体験談としてなんですけど、海にみんなで遊びに行って、ジェットスキーして、で、それを私はバナナボートに乗って引っ張ってもらってってやったんですけど、やっぱりどんだけ緩く走ってねって言っても、ウェーイって言ってスピード出されて落とされるっていうのがもうそれが基本じゃないですか。で、その時に海に顔面叩きつけられちゃって、でも3日間ぐらい鼻とかがずっとジンジン痛くって、なんかもうそれからそういうマリンスポーツ恐怖症になりましたね。もう今はスポーツといえばゴルフぐらいしかやらないことにしました。そして3つ目、鼻先に軟骨を移植してると豚鼻ができなくなります。これ定番なんですけど、鼻筋の高さを出すのはプロテーゼって言います。で、鼻先のこの高さを出すっていうのは、耳の軟骨とかこういう肋軟骨を移植して、で、これを鼻中隔延長って言うんですけど、この鼻先を出してるとここがすごいカチカチでビクとも動かないんですね。で、鼻のこの硬さっていうのはもうどれだけ整形に疎い人にも一発で分かっちゃいますね。チョンって触っただけで硬みたいな、そんな感じです。そして4つ目、鼻にプロテーゼなどの異物が入ってると毛穴を小さくするダーマペン治療ができなくなります。まずそもそもダーマペンっていうのは無数の針で毛穴でめっちゃブシャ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 刺して血まみれにします。人間って怪我したらそこを治そうと勝手に頑張ってくれるじゃないですか。その自己再生能力を使ってリセットして毛穴を新しく生まれ変わらせようっていう、そういった手術になります。できない理由っていうのが、異物が入ってるプロテーゼのそのままダーマペンをしちゃうと高確率でニキビができます。で、それが炎症しちゃって産んじゃうとプロテーゼを抜かなきゃいけないんですね、もう最悪の場合で。これ私 SNS で知ってちょっとびっくりしちゃったんですけど。で、あとはこのダーマペンに限らず、その他レーザーとかそういったものも拒否される恐れが結構あります、シリコン入ってると。あとコルギとか小顔矯正とか、こういうグリグリ押すものとかもプロテーゼ入ってるって言ったら、じゃあそこだけ避けましょうねって言われて、結構鼻筋ってむくむんで歪みとかもあるし、触ってほしいんですけどできなかったり、残念な思いをすることがありました。そして5つ目、人中短縮すると唇を閉じにくくなる。で、鼻の下と上唇の距離をカットして短くするのを人中短縮と言います。で、これはどれだけ短縮するかなんですけど、上唇が上に移動した分短くなって、じゃあ下唇は上唇に合わせるしかないじゃないですか。で、それって下顎の皮膚を無理やり上に伸ばしてるんですね。で、そうなると下顎にすっごい力が入って、無意識のうちに、で、顎にシワシワみたいな梅干しじわができることがあります。ここにシワがあるので、日中は顎に梅干しじわが入ってでも無意識に口を閉じて頑張ってるかと思うんですけど、皆さんリラックスしてる睡眠中っていうのは、口開けて寝てて、よだれ出るようになった方も結構いますね。で、実は私がそのタイプだったんですけど、その後はここを中顔面をだるま落とし
して、あのルフォーっていう手術をして、あの短くしたので、ここをカットして、なのであの今は楽に口を閉じれるようになりました。そして6つ目、輪郭の骨切りでチタンとかのピンが入ってると、ハイフなど肌管理をするレーザーを当てれません。あの一旦骨を切断して、であのまたくっつけるためにチタンで止めることとかもあるんですね。全ての輪郭手術にあのチタンを使うわけじゃないんですけど、ルフォーとかは必要ですね。でチタンが入ってる状態でレーザーを当ててはいけない理由っていうのが、あの火傷のリスクがあるからです。その私は最近、自己責任だったらいいよって打ってくれるクリニックがあったので、あのハイフっていうやつをやってもらったんですけど、やっぱりあの他の人より熱も感じやすいし、あと術後は結構赤みが出たらしいので、ちょっと今後は怖くてやらないかもしれないです。ちなみにあのこのチタンのピンなんですけど、歯医者とか行った時にレントゲン撮影すると映っちゃうので、抜きたい人は抜けばいいんですね。ただあの大掛かりな全身麻酔で抜くのが基本ですし、あと感染リスク、切るので感染リスクも背負って、で可愛くなるわけでもないのに、なんかまた腫れ上がるっていう、結構それも嫌かなっていうことになります。いかがでしたでしょうか。あの今回は私が体験した整形するとできなくなることについてお話ししてみました。でこれから整形する人の参考になれば幸いです。 Twitter は毎日更新してるのでフォローお願いします。で Twitter では一応個別相談も受けてるんですけど、あのその際はプロフィールの概要欄をよくご覧になってからメッセージ送ってくださると助かります。この動画がいいねと思ってくれた方はフォローと高評価、グッドボタン、あと嬉しいコメントもいただけたらと思います。見てくださってありがとうございました。バイバーイ。